3, 2, 1. Okay. Come on. 車のバランスはお客様が一番乗り心地のいいところを目指してバランス取るようにしています。ブレーキをかけるときは腕だけで止めるのではなくて体全部を使って止めるようにしています。観光人力車ではお寺、神社などの観光スポットを巡りながらお写真を撮ったり、歴史のご説明をしたりします。おすすめの食べ歩きの紹介、お土産屋さんの紹介などもしていきます。